茨城星三つグルメ、那珂市の旧屋のラーメンが300円で美味しいらしい。茨城星三つグルメ、那珂市の旧屋のラーメンが300円で美味しいらしい。茨城、面白研究所。どうも、茨城県の形になってる。どうも、茨城県の形になってる。あ、茨城県の形になってる。どうも、茨城県の形になってる。あ、山形がどうしです。さあ、ということで星三つグルメというわけでございましてですね、はい、こちらの企画は茨城県内の星三つと噂されるお店に行きまして、本当に星三つかどうかを鑑定するシリーズでございます。鑑定、はい、なんか最初検証って言ってた気がするんですけど、もう鑑定になったんですか。鑑定です。そして今回ですね、今那珂市にあります旧屋さんに来ております。まあ、こちらもね、国道沿いにあってですね、もうどでかい看板で、派手ですよね。派手ですよ。で、あの一番上にいるガンダム、あ、ガンダムね。これはなんか一回見たら忘れない感じですね。そうですよね、はいはい、営業時間がですね、11時から14時がお昼、そして夜が、17時から21時、どちらもですね、ラストオーダーは15分前となっております、はい、そして土日、祝日、祭日はですね、通し営業で11時から21時となっております。なるほど。そして今回はなんとかこれ、立ち食いラーメン300円。300円よ。カップラーメンにお湯入れたやつが出てくるってことないですよね。あら、ちょっとそれはそれでサプライズだね。まあきっとそれなりに美味しいでしょうしね。それじゃあ早速中に行きたいと思います。はいはい、行きましょう。さあ、どんな感じか。あ、もうカウンターがありますから、はい、きっと立ち食いですから、こう、なるほど、こういうことじゃないですか。あ、こちらにも結構あるカウンターが、こういう感じで、ここでもここでも立ち食いだから食べれるところいっぱいありますよ。はいはいはい、確かに。あ、こんにちは。あ、こんにちは。こんにちは。どうも、お久しぶりです。ご無沙汰しております。はいはい、結婚されたんです。あ、そうです。僕、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。ねえ、結婚して、本当に、ね。はい。これ書いてあるよ。はいはい。300円ですね。300円だよ。へえ。他もすごくない？これ。餃子とかセットで？これミニカレーついて、ラーメンとミニカレーで500円。ワンコインだよ。へえ。すげえよ、すごい、はい、じゃあちょっと1個いいですか。はい、お願いします。どれぐらい。あとですね、はい、こっち餃子屋さんなんです。あ、餃子食べていただきたく思います。はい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 。で、餃子とラーメンでよろしいですかね。あ、じゃあ餃子とラーメンにしましょうか。焼き餃子、すごい、すいませんが、トントン拍子で話が進んで、はい、それで餃子も食べることになり、はい、餃子もやりましたね。あ、ありがとうございます。来ました、はいはいはい、ラーメン、ちゃんといっぱい具もありますよ。そうね、チャーシューもあるし、ネギもほうれん草もわかめも、あとこれなんだろうな、これ、このオレンジっぽい麺、メンマかな。メンマですね。ね、多分ちょっとラー油かなんかがついたメンマ。じゃあちょっといただきますね。はい、いただきます。いや、ああ、麺いきますよ。麺オープン。ああ、こちらでございます。やや細ちぢれの、なるほど。あ、もやしもあるね。はいはいはい。じゃあちょっといただきますよ。いただきます。おにうま。はあ、いやー、あ、おいしい。もうザ醤油ラーメン。なるほど。落ち着く優しい味でございますよ。はいはい。ああ、いいですね。美味しい。昔ながらの醤油でございます。いいね。うん、立ち食いもいいよね。いいいい。で、300円だよ。すごいよ、ほうれん草しっかり入ってる。確かに、ちょっと正直チャーシューが入ってるのはね、驚きでしたね。チャーシューいくよ。うん、ああ。チャーシューちゃんと油のった美味しそうなチャーシューよ、ね、しっかりしたチャーシューが入ってますよ。チャーシューも、はい。油が乗ってよく味が染み込んで、おにうま。ああ、わあ、いいね。あ、メンマもちょっとピリ辛で美味しい。なるほど。お待ちどうさまです。あ、あ、焼き
餃子です。そうこうしていたら餃子、茨城餃子。結構一個一個しっかりでかい。大きい。6個入り。これで400円。ねえ、税込みだと440円になるのかな。うん。はいはいはい。じゃあいきます。いただきます。うーん。起きた。おにうま。ニラ、これがおみたま市さんのニラ、はい、こだわりのね、おみたまさんのニラがこれでもかってぐらい、まんま結構入ってる感じだ。そう、みじん切りで入ってるイメージもあるけど、はいはいはい、じゃなくて結構まんまもうしっかりニラをめちゃくちゃ味わえる、感じれる餃子、美味しい。うん、もうニラ好きにはたまんないよこれ。なるほど。これぶっちゃけ300円でラーメンは儲かるんですか？まああまり正直儲かりません。あ、やっぱそうっすよね。そうっすよね。コロナ禍で僕たちは、はい、補助金とか、はいはい、協力金をいただきまして、はい、助けてもらったっていう趣旨がありまして、はい、それで元を正せば皆さんが納めてる血税から、はいはい、ずっと巡り巡って私のところのはい、お店に来てるわけです。で、まあ、倍返しはできませんけど、恩返しという形で300円でラーメンを、本当に本当の意味でのご奉仕価格。そうですね。うわ、この旧屋さんの旧屋ラーメン、星いくつですか？星3つでございます。おお、出ました、出ましたよ、出ました、出ました。300円よ、はいはい、この時代に。総合してもこれ星3つでございます、はいはい、ありがとうございます。素晴らしかったですね。それでです、私の方からお知らせです。 お、はい、お知らせ、はい、お知らせですか？はい、YouTube 限定、ボスペンギンさんの YouTube 限定でですね、チンジャオ丼という裏メニューを、あら、これを見ていただいた方には、レジでね、会計の時に言っていただければ、このチンジャオ丼、はい、何このような、わー、400円で差し上げますので、チンジャオ丼、これは完全裏メニュー、裏メニューですね。これ、お客さん出してません、この YouTube を見た方限定のってことですね。というわけで、はい、今回はですね、中市の旧屋さんの星3つでございました。ありがとうございました。ぜひ皆さん裏メニュー食べに来て、食べに来てください。オスペンギンからのお知らせです。現在、水戸駅北口ビストロ居酒屋食堂ヘイとコラボ中。会計時にこちらの画面を見せますと 5% オフになります。何人でも何回でも使います。ぜひ使ってね。この画面をスクリーンショットして見せても大丈夫です。ぜひスクリーンショットしてください。してますか？してます？何その、してない人いたから今。いた。どうしないと。皆さん、チャンネル登録、高評価、グッドボタン拡散お願いします。お願いします。そしてこの裏メニューのチンジャオ丼もよろしくお願いします。いやー、ね、3つ4つぐらいは買いに来る方いてほしいですね。いや、いっぱい来てほしいよこれは、ね、ぜひお願いしますね。始めちゃうよこれこれやってもらってね、これやってもらったんで皆さん来てください。お願い、一人も来てないですね。わー、やだやだ、来てください。ぜひぜひぜひ、僕らもね、うん、少し変装して買いに来ようと思います、はい